カンフーの面白映画の本拠地香港、みんなわかるかな。ほら美しい景色が、いやいいね。君たちのそう大好きで尊敬しているカンフーの若きエース、そして今や大スター、そして大監督、あのユンピョウの全てに合うんだ。それでは世界のアイドル、ユンピョウの全て、ナウご期待。のんちゃったりして、はい、スター登場。やっぱりかっこいいですね。さあ行くぞ。さて何が始まるか興味津々。ほいほい、レッツゴー。ダベッサ、日本觀眾你好，我相信唔使我介紹，你知道我係邊個啦。平時咧，我拍嘅戲你哋睇得多啦，但我平時唔拍戲所做啲咩嘢咧，我相信你哋都唔係好清楚。但係而家咧，我開始介紹我平時休息嘅時間所做啲生活嘅情形俾大家欣賞下。ヤングチャンピオンユンピョンなんて。で、7月26日が彼の誕生日って知ってた？世界に大きく羽ばたくユンピョン、武道者でスタートしたんだって。あのブルース・リーの一言が彼の世界を大きく変えてしまったという。自分のために、自分のプライドのために、その一言。いろんな苦労を小さい時からしてきて、強くたくまし素敵なユンピョン、じっくりと見てみよう。
just a champion at home。 昔を懐かしむ表情が見えるとき、ユンピョウの頭の中に学校時代が思い出されたのかもしれない。ユンピョウ、スマートで精悍そうなこの名前は中国技術研究学院のユー・チャンユー校長がつけてくれたらしい。ユンピョウが言っている。学校を卒業して今もユー先生のつけてくれた名前を使っているのは多分僕ぐらいだろう。でもユンピョウと呼ばれるたび、僕は厳しかったユー先生の教えを思い出すし、またしごきの苦しみを乗り越えてきたんだという自信が湧いてくるよ。僕は映画界で仕事を続ける間はずっとこの名前を使うはずだ。彼、ユンピョウ。香港郊外はチンサン道というところで、1957年7月26日生まれ、体重3200グラム、8人兄弟の5番目。家はセーター工場を経営、まあ普通の子だったんだね。本名はハーリン・ツァン。その頃家族みんなが働いていたからほとんど一人ぼっち、ロンリーチビ。そのせいか結果、幼稚園では顔見知りができると、どっちが強いか勝負しないかなんて、僕より大きい相手を探しめちゃめちゃにやっつけたこともあった。いわゆるワンパクパクパクでもね、ひもじかったこともあったんだよ。父親が言う、お前ももう6歳だ、強撃へ行け。香港では強撃は人気があった。家族揃っての強撃ファン。そしてユンピョウは強撃の学校、中国技劇研究学院へ入ることになる。学院での勉強は朝早くから夜遅くまで、強撃の訓練訓練また訓練。僕の面倒は学校の一番弟子のサモハン・キンポだった。ユンピョウのスタートであり、ヤングチャンピオンへの突撃であった。仲間の子たちはみんなの宝物をプレゼントしてくれた。なんとやっぱりビー玉やメンコやお気に入りスターのブロマイドだった。入学して1年経ったある日、ユウ先生に呼び出された。叱られるのではないかと僕は内心ドキドキだった。だがそれは意外にも七招福の稽古を始めなさいとユウ先生の言葉だった。血が逆流し頭がぼーっとなった。七招福とは学院の寄り抜きを7人集めたスペシャルチームだった。10年間は行員矢のごとし、夢を見る暇もない夜が、だってね、厳しい練習で朝は5時から夜の11時までびっしりと続くんだぜ。ユンピョウはカンフーを通して善悪の判断をつけることや、目上の人を大切にすること、そして理想を持つことを学んでいった。そんな学校も今はない。ユンピョウを育てた町、アメリカへ遠征に出る時の母さんの顔の焼き付いている町、さまざまな思い出が今ユンピョウを捉える。ここはユンピョウの町。啊，而家咧就翻到嚟自己屋企啦。呢度咧就系我出生嘅地方啦。哇，完全变晒。边度系我出世嘅地方，我唔知道。仲有喺度啊？边嗰度啊？九龙巴士厂嚟啊嘛。中正啊，九龙巴士厂嚟。呢度就是我以前出世的地方了。而家介紹我廿幾年前翻嚟喺度讀書的學校。
呢間就係我以前嘅學校啦，廿幾年未翻過嚟啦，想翻嚟揾下啲舊同學啊、老師啊，都唔知喺邊度揾，咁都冇辦法啦，係嘛？好詳細介紹嘅地方俾你介紹唔到，老師，拜拜。おっと、ここはどこでありましょうか。知ってますね。ゴールデンハーベスト、香港二大スタジオの一つ、有名、大有名な撮影所であります。カンフーのスターはここから生まれてくる。もちろん、ユンピョウもね。はい。你唔好以为呢度系戏院喎，呢度咧就系我哋公司嘅放映室。好似我哋拍完戏啊，都嚟呢度睇下啲片啊，参考啊，同埋有好多电影我哋都喺度参考嚟睇嘅。不如我哋而家一齐嚟睇啊，好冇？先翻车。原来系李唐科王金私人定下，以人以断脚作赌注。こうしてチャンピオン高を見ていると、僕の初主演の映画《モンキーフィスト炎拳》を思い出します。あの頃は演技が下手で何度も何度も NG を出されたけど、殴られ役の NG に比べたら天国と地獄の違いさ。チャンピオン高でも苦労話を言ったらキリがないけど、この映画で僕は俳優としての自信がついた記念すべき作品と思ってるんだ。ファンのみんなもそんな僕の気持ちで見てくれると嬉しいな。なんだなんだ、もっとかっこいいとこ映してよ、なんて言わないよ。よしよし、こう来なくっちゃ満足満足。ユンピョウに大監督の風格あり。朝7時、早いですね。皆さんもこんなに早く起きてますか？これから私のマラソンコースをご紹介しましょう。毎日20キロも走るんですよ。え？うっそ。昔からそうでありますが、スターになるにはともかくやっぱりどっこい努力と練習しかないんですね。ここは香港の水亀、日本の村山貯水池ではないんですよ。僕なんか行ったもんね、遠足で。でもなんとなく風景似てますよね。
それじゃあ歌に乗せてそのバリバリギュギュの努力を見てみようね、ユンピョちゃん。やってきました白い車はのののなんとユンピョーベンツなんたりして日本の車であります。日本車大好きのユンピョーちゃん、中身がいいとやっぱりかっこいいですね。はい、隣は2階建てのバスです。定時路を左に曲がって今度は坂道です。運転技術抜群の、はい、私ユンピョです。これからちょっと皆さんに香港名物第2弾をご紹介のんたりして、阪神優勝、タイガース万歳に便乗するわけではありませんが、やってきましたのはなんとタイガース球団じゃないですね、タイガーバームの大公演であります。そして思い出す、ブルース・リーの亡き後、あの死亡遊戯を完成させたユンピョーの気迫の顔を、
タイガーバームの虎はそんな光を持っている。そしてそれは世界的に大きく輝いている光を放ち始めたユンピョウの仕事ぶりに相通じているよね。そこでやってきましたのがユンピョウがやっているインパクトグループカンパニーであります。呢度呢就是我私人办公室啦，好像我平时拍完戏啊放咗工咧，我都会翻嚟写字楼处理下我自己私人嗰啲嘢，好似呢啲都系你哋咁热情啲影迷送俾我嘅。不过太多我唔可以话通通摆晒喺度，我只可以每日带一件唔同嘅款式嘅嘢嚟摆设喺度。冇事冇事，系哦，开会啊，好啊，你等我一阵间啦吓，我过嚟啦。呢度好多人同我做嘢噶，而家我又要开会啦，一阵见啦。点啊？hello 啊，咩时间啊？咩 call 啊？几点啊？啱啱好啦，时间冇迟啊。我你快啲搞搞你个份，搞掂。改啊，交俾智慧改得啦。你吓，你认为点就点咯吓。啊！你就喐喐啊！嚇！喂，點啊？啲嘢搞掂未啊？直升機啊！直升機咧已經同老細商量過。老細，老細，今晚佢會答覆。係嘛 ？OK，OK。點啊？嚇！同公司老細直升機嗰度。啊！唔好講嘢先。首先，我介紹我嘅經理人俾你識下先。呢個咧就係我香港嘅負責人張國忠、李小麟。啊！我相信呢個你哋都好熟悉噶啦，嚇喺日本你都好睇到佢好多戲上演噶啦，就係曾志偉導演啦。通常我哋都係 partner 嚟噶啦，都係差唔多啦。啊 ，OK。我哋而家研究緊呢個劇本咧，我相信明年就會喺日本上演噶啦。到時你哋一定要嚟捧場喎、哦。よろしく。さてさて、いよいよユンピョウの活躍ぶりのシーンでありますぞ。でもまず歌でその心を感じてください。君の文字が圧倒りへの
哎你啦 ,Bobby, 快啲啦行快啲。ユンピョウの全てを見せちゃうというつもりの散歩シーン、連れてるワンワンワン、残りはお家でご主人の帰りを待っているワンワンワン、合わせて6匹、おまけにニャンニャン2匹、いい子含めてニャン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 って、俺ってバカだな。呢度肥肥系啦，呢度呢度系啦，肥肥嚟呢度呢度系啦，波比波比嚟，波比切切切啦，坐喺度坐喺度，好冇？好冇？肥肥肥肥肥肥系啦，对住呢度系啦，肥肥系啦，呢个肥肥，呢个波比波比系啦。Bobby, Bobby, this Bobby. 毛毛毛毛毛毛，来 ，come on。呢个系新狗，呢个系 Bobby。毛毛，系呢个毛毛。仲有三只狗，仲有两只猫喺屋企。呢头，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 系啦，呢度，系啦，肥肥，系啦，呢度，系啦。なんとワンちゃんが言っております。主人は本当に優しいワン。そしてプライベートシーンその2、ベッドシーンじゃないっての。ユンピョウの大好物は何？もちろんしゃぶしゃぶ&すき焼き。いつも散歩がたら、あるいはお腹の空いた時、当然でありますがお食事をするけど、なんたってあった大の日本びいきの粋な食べ物売り出すよ。ユンピョウ焼きなんたりして。哦，すき焼き。これは何ですか？これは刺身です。はい、刺身。お、刺身。はい、どうも。はい、ありがとう。うん、うん、おいしい。はい、どうぞ。はい。うん。おいしい。食後の後にもう一曲。
プライベートシーンその3呢度又系新屋啦，不过仲未整好噶，不过不妨大家又去睇下。够晒污糟啊，系嘛？不过呢度咧，呢个就系我嘅客厅。呢度就系我厨房啊，参观下。呢个就是我的工作间，呢个是我最喜欢的，因为我要来睡觉的，我私人的房。哎，呢度你知唔知咩？呢度系冲凉室嚟嘅，呢个系我冲凉嘅。呢个又是我另外一个房间，不过都唔知俾边个瞓嘅，暂时。呢度咧就系我平时练功嘅地方，呢个就系我健身室，不过而家咩都未整好。呢个咧就平时练完功咧，入去sauna，哇，唔系好辛苦噶。因为我比较喜欢日本，所以我特别设计一个日本式的花园，但现在什么都没整好，希望下次有机会给你再参观，好不好？这里呢就是给我最喜欢的那些，你知道什么吗？狗啊，我最喜欢的狗就是住在这里了。今香港燃える映画の燃える街、ユンピョウが颯爽と登場したところ、ユンピョウの映画死亡遊戯から初めての主役モンキーフィスト炎剣、スパルタン X 呉服製パイカチュウ、これは日本では未公開。そしてその年1981年、世界に向けたユンピョウ羽ばたく年、ユンピョウの独り言、香港は思い出の場所、僕の故郷、世界中のどこの国より大切にしている、でももちろん日本は大好きだってさ、調子最高。大福製ではアクション監督、もちろん主演も。チャンピオン鷹はサッカーカンフーだ、シュートだ、サッカーだ、カンフーだ、そしてユンピョウだ。快
カンフースターは寿命が短いと言われる。サモハンは文芸作品も作りたいという。ジャッキーはもっと素晴らしい演技をしたいという。ユンピョウはとにかく監督をしたいという。3人は友達、映画の情熱を持っている。しかし監督していないのはユンピョウだけ。夢はどんどん膨らむ。ゴールデンハーベストのような映画会社も作りたい。ユンピョウの独り言。希望を捨ててしまいたくなった時、どうしても自信が湧かない時、僕はみんなの愛に囲まれていることを思い出す。チャレンジする。チャランポランじゃなくて勢いよく走り出す。世界の流行の走りとしてシャレですよ。明日に向かって打てじゃなかった、勝てじゃなかった、明日に向かって希望の火を燃やすのだ。行くぞカンフー、行くぞユンピョウ、よし行くぞチョーン。さあ監督風景をどうぞごゆっくりご覧くださいよ。ほんと素敵なユンピョウも可愛いったらあれしない。はい、全部 OK? OK, OK, OK。 来位安阿威企个位置啊，来啊，在这里坐回我几下东西啊，你企企度看自己啊。现在是见你见晒咁多个，现在见啊，现在他们两个出去行，我过来行，过来看看一位。好了好了好了，准备点啊，来过来呢啲，诶，快啲过嚟啲，系，系啦，系，过嚟啲，系，高原打高啲，啊，系，系，系 ，OK，OK， 今日就 OK，OK，OK， 嚟预备 ，Action， 打。拍完一个镜头，再一个镜头。好。哎。上去拍一下。OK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 ， 谢谢你的。不要客气，不要客气。你的本好红哦。哎，本好。哈哈哈哈哈。哎，我正同拍紧戏啊。拍紧《龙虎兄弟》啊。OK， 来，来 OK， 出来，来，来，走。走喂，你照行翻個位出，行翻行得行出嚟得噶啦，嚇！OK， 喂，咪住先，咪住先，嚟 ，Action！OK， 来预备 ，Action！
一度やってみたかったんだ胴上げ。王監督なんか寂しそう。それじゃ六甲だし、いやいやいや、ロンリープレイヤーをどうぞ。世界へ夢を切り開く我らがスーパースターユンピョウに拍手喝采、イエイイエイ、期待星 V サイン。ユンピョウ面白 NG 集。船の上、セリフを間違えてカットカット。你也太多了。Cut 掉来 ，sorry。Cut cut。夢中でゲームに熱中、演技忘れ。見て見てこの熱中した顔を。
呢间咧就系我以前嘅学校啦，我廿几年未翻过嚟噶啦。不过今日翻嚟揾老师又揾唔到啦，唉，我都唔知佢会唔会睇，系嘛？咁我亦都冇办法介绍得好详细学校嘅情形，咁我都冇办法啦，系咁先，拜拜。おっと出てきました。お邪魔虫。ドアも開いちゃって。あ、もう一度どうぞ。だからさ。大きな飛行機の音、思わず立ち止まって NG。さあ、ドアが開いたね。本番中に声出すなよ。僕のこと、僕のこと、思わず目がキュロキュロ、ほら、NG じゃないか。もう一回。なかなかカットの合図が出ないな。もうダメだよ。もうダメだよ。さすがユンピョ、かっこいい。さすがですね。いや、決まってないね。てれくせ。よし、今度こそビシャッと決めるってないんだ。東京、日本都会去到噶噃。咁啊，相信咧好多朋友。僕の運転うまいでしょ。嗯。那見るね、てれくさいじゃない一回。講英文噶喎，好多人都嚇。カットカット。嗯。英文，但係。なんだこれ、本番なの？まいったなこれ。呢度有我私人办公室啦。好似我平时放咗工，拍完，好似我平时拍完戏，我都会好似我平时拍完戏，我都一定会翻嚟呢度，死咗忘记咗啊！处理下我。点啊？哇！咩嗰啲啊？而家几点啊？系啦，你七点啦就拍。唉，点啊？搞掂未啊？啲嘢啊？差唔多啊！差唔多啊！点啊？你睇睇有冇嘢要改咯？我都唔知点睇，我呢啲都完全第一个字我已经唔识睇啦，已经。本番立て2の。何やってんのよ。あのね。噔噔噔噔。砰不知带头默默的样的的去路，但是用最稳定的去路。我要再见你，似想将心情透露。马路的，哈哈，こんなとこ見ないよ。呢度做咩啊？吓，呢度，宝贝，宝贝 ，sit， sit， sit。喂，过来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 ，大伯，大伯，过来，过来，大伯，好啦，过来，我先走。哎，大伯，大伯 ，OK。嗯，可以吃。啊啊啊！注意。嘿嘿嘿嘿嘿。忘れちゃった。あれ？座れ座れ。あれ？もうとこ。あれ？あれあれ。おい、唔做嘢你講。なんだ、ドッキリカメラ？OK。はい。
カッ、ソーリー悪い、メガネ忘れた尽くすことを誰もがいつも心で誓う。またここで忘れちゃった。どうしても頭入んないんだよな、悪い悪い悪い。ラスラスダメだ、やっぱりダメだ参ったな。はい、やだ。はい、はい、行こう。本番カット。君ね、そういう格好すんなよ、笑っちゃうじゃん。ねえ、その中で楽しかったことや苦しかったことなどお話しいただけますか。この子かわいいな。カット。 OK。 各位影迷大家好。我这次能够可以拍到我一个个人的录影带，我非常开心，希望藉着这个录影带能够带给日本所有影迷对我的爱护和关心。最后我很多谢各位影迷。谢你讲啦。哈，完成おめでとうございました。そしてお疲れ様でした。はい、どうも。ヤングチャンピオンユンピョンのビデオを監督主演したわけなんですけれども、その中で楽しかったことや苦しかったことなどお話しいただけますか。開心咧，几开心嘅，同班日本工作人员一齐啊，好似第一次合作啊，感觉好开心啦。啊，尤其是见个摄影师咧，最白眼、最捣蛋噶啦。啊，至于辛苦咧就。拍乜嘢都係咁辛苦噶啦，尤其動作啊，同埋好似我哋去到一個遊客地區啊，好多遊客喺度趕人啊，趕到比較辛苦啲。この作品の中でどこを一番見せたいですか？中呢、這個錄影帶咧，由頭到尾我都係咁中意噶啦。不過要俾啲影迷睇完，影迷中唔中意最緊要就係。それでは日本のファンの人たちにユンピョさんの近況をお話ししてください。我將會拍完呢個錄影帶咧，我就。會有兩部戲喺度拍緊，一部咧就係下個月十五號咧，我會將會到泰國拍一出叫《富貴列車》，由洪金寶導演。拍完《富貴列車》就跟住再拍一部就係《Rosa Girl》。最近見た映画で一番感動した作品は何ですか？好似近期，譬如我哋香港所產出嚟嘅電影就係比較《龍的心》啦，我比較上喜歡啦。好似早期有部。美國片叫做《第一滴血》啊，我都非常喜歡呢類嘅電影。日本のファンの皆様にメッセージを一言お願いいたします。我開心能夠今次拍到我個人一個錄影帶，希望藉住呢個錄影帶能夠俾日本所有影迷對我更加認識、更加了解。我好多謝各位影迷對我所愛護同埋關懷。最後我要多謝大家，多謝阿里亞多。最後係有50件 T 恤，係我親筆簽名送俾日本各位朋友嘅。